皆さんこんにちは。響の所属声優が YouTube で毎日一本ずつお送りしていく響スタイル。今日の担当は森島修太です。よろしくお願いします。さあ最近の麺事情、安福といううどん屋さんがあるんですけど、ここ創作うどんでめちゃめちゃ美味しいです。池袋とか虎ノ門とかにあるんで、ぜひぜひ皆さん行ってみた際はカルボナーラとかその辺食べてみたらいいんじゃないでしょうか。さあ、それではですね、今日は僕がやってみたかったものづくり DIY に挑戦しようと思うんですけど、これやってみたかったって言ったかなこれまでにどんなものを作ったことがあるかと言いますと、小学生の時に作った棚、こんなちっちゃい CD とか置けるような棚ぐらいです。なのでまあちょっとねDIY 初心者ですね、ぶっちゃけ。まあでもそれでも無駄なものを作ってもしょうがないんで、響の社員の方にね、なんか作ってほしいって聞きたいと思うんですけど、サンプルを置く棚、両面って、こう、なんだろう、お本棚、両面ってことは、こう、こっちからも、汗薄っ、こっちからも置けて、裏側からも置けるってことですか。そうです、ね、あ、だからここ真ん中に仕切りみたいのがあればいいのか的なことですよね。ここ真ん中に仕切りがあって、そうですね、はい、両サイドに入れられるっていう。いやでもなんかまあ、できる気はするんですけど、実際なんか場所見てみないとわかんないですよね。いいっすか。はい、ということで早速響の、なんて車内に行きましたけどここです。ここですか。はい、ということで、まあ現場を見てきたんですけど、まあ、大体こう横50の奥行き90の高さ110までの、棚を作ればいいということで、でちょっと下にね配線がわっさあったので、そこをね普通にこうズドンと置くとケーブル踏んじゃうんで良くないので、まあ足、棚に足をこうつけるか、まあちょっとこう隙間を開けるかかなとは思ってるんですけど、で、まあ、両面で、向こうからもこっちからも入れるっていう形をなんとなくですけど見えたかなと思いますんで、いやー本当ね小学校の知識なんでね、なかなか難しいですけど、きっとできるんじゃないかなと思いますんで、次回設計図をなんとなくでいいんで書いてみようかなと思って、でその設計図をもとに必要な木材を調達して作っていこうかなと思っております。なので皆さん、気長にお待ちください、ということで今日はここまででございます。動画は毎日誰かが更新していきますので、ぜひぜひ気に入ったらチャンネル登録をお願いします。本日の担当は森島修太でした。また見てねー。